朝上がる株。明日6月2日木曜日に向けた株式情報についてお話しいたします。まずですけれども、昨日ですね、7979について松風と申し上げましたけれども、正しくは勝負でした。大変失礼いたしました。ご指摘いただいてありがとうございました。本日ですが、まず概況、そして引き後の好材料3銘柄、そして、本日はストップ高ストップ安、デイトレスキャルピングの人気銘柄、そして、新規上場スケジュール6月分の13銘柄、最後に、決算スケジュール1週間分と狙い目についてお話しいたします。まず概況ですけれども、大方の予想通りダウは調整に入りました。さすがに6連騰でしたので、一旦調整といった形ですね。日経平均の方、こちらは、直近の、高値27,500円を抜いてくるかというところだったんですけれども、昨日も押し返され、今日も、そこに再チャレンジしたというような形です。本日日時点での東証プライムですけれども、値上がりが1467銘柄、値下がりが320銘柄、変わらずが49銘柄で、8割近くの銘柄が上がった状態です。これからの予定ですけれども、金曜日に米国の雇用統計、非農業部門の雇用者数変化、そして平均時給、失業率、そして非製造業の景況指数の発表があるので、ここら辺は株価に影響してくるのではないかと思われます。本日引け後のまず1つ目ですね、FC ホールディングス、本日引け後に経常利益を、9.5 億円から11億円、配当を20円から25円に増配するという発表がなされました。株価は899円、出来高は3600株、空売りの方、信用買いの方が非常に多くて17万株ある状態です。チャートの方はですね、非常に綺麗な右肩上がりのチャートで、1年間の値動きとしては2月25日に759円の最安値、ここですけれども、最高値は、一昨日ですね、902円、ここ、右肩上がりにずっと上がってきている状態です。PR は 6.66 倍ですので、さして気にすることはない、割安な状態かと思います。今回の、増配と、増益の発表ですので、上昇チャートでの発表ですが、またさらに上に行くのではないかと思われますが、この信用概算多いので、ここら辺が、利益確定に出てきて、一回押す局面があるかもしれません。次にアエリアです。本日引き多いですね、NFT レコードで、ファニコムを運営するザクーと、業務提携をするという発表がありました。本日は株価は369円、出来高は25,400株、信用買いが多くてですね、90万株ある状態です。1年の株価の動きは2月24日に333円、ここですね、ここで最安値をつけていて、最高値は1月4日の418円、ここら辺から落ちてきて、底を叩いて跳ね返って、しばらく減衰してたって、こういうふうなチャートになってます。 PR は、11倍ですので、さして気にすることはないかと思われます。今回の話としては、NFT、ブロックチェーン、こういったあたりっていうのは、今時流のテーマですので、上げが期待できるのではないか。ただ、信用買いが多い点については留意しなくてはならないポイントかと思われます。3つ目ですけれども、レイさんです。本日引き後に公開買い付けによる800万株の、自社株買いが発表されました。総発行株式数の 21.86% の規模です。公開買い付けの、価格は1株978円との発表がなされております。本日は株価はですね、1074円、出来高は83,000株、
信用買いは75万株残っている状態です。1年の株価の動きは1月20日に686円、まあここら辺ですね。そして5月30日に1108円の最高値をつけているここですね、まあ、ほとんどあの一直線でもって、右肩上がりで上がってきたといった形です。 PR は5倍程度ですので、割安な方だと思われます。まあ、今回の規模ですけれども 20% を超える規模ですので非常に、今回、自社株買いとしては大きな規模だと思われます。ただ、1株978円という設定に関してはちょっとんと思われるところがあるかと思います。本日のストップ高です。8銘柄あります。サイエンスアーツ、日水製薬、ガーラ、タカトリ、スポーツフィールド、松屋 R&D、東京通信、そして公用車です。このうち東京通信は2日連続です。日水製薬については島津が、1714円での TOB を発表したことによるものです。ガーラは、昨日、お話しいたしましたけども、フリフという、ゲームですね、13日でもって北米で、20万ユーザー獲得したという発表がなされたことによるものです。タカトリもこれ、昨日お話しいたしましたが、80億円の大型受注、まあ、2023年度と2024年度にまたがるものですけれども、大口受注をしたという発表によるものです。松屋 R&D もこれ昨日お話しいたしましたが、オムロンヘルスケアとの、資本業務提携、これは交換されたことによるものです。東京通信はですね、おととい、子会社のゲームアプリが日本とアメリカで、Apple Store のランキング上位を獲得したことが交換されてストップ高になったんですが、その後昨日引け後に大幅な下方修正を発表したんですけれども、まあ、本日は下げで始まりましたが、ストップ高で今日終わったという形です。これで2日連続のストップ高です。公用車の方は中期計画を策定した発表がありました。これで、昨年度は 0.5 億円の赤字だったんですが、今年度は、25年度は 1.6 億円の営業利益、黒字を目指すという発表で、交換されてストップ高になっております。ストップ安の該当はありませんでした。次、デイトレスキャルピングの人気銘柄です。本日は、ここにピクスタが入ってきましたので、こちらを見ていきたいと思います。これは買いのみの銘柄です。一昨日ですね、3DCG の、アバターを作成するという、サービス開始でもって人気化したものです。チャートの方はですね、一見すると上がって下がって上がって下がってしてるんで、デイトレとしては取りやすそうかなっていうふうに見えるんですが、よくよく見ると上ヒゲが多いんですよね。ですから入ると、下がる、入ると下がるで、結構安定しない形だったと思われます。特にここで入ってしまうとここでロスカットをする羽目になる、まあ、そういったチャートでしたので、実際に入ってしまうと、結構取りにくかったんではないかと思われるチャートです。特にですね、この銘柄に関しては買いでしか、入れないので、ここら辺はもう入るとこなかったですし、ここも入れない、ここも入れない、ここも入れないっていうことになると、まあ上がってるここなんですけれども、それぞれ、上ヒゲがある、あるいは大きな陰線を、挟んでしまっている、まあこういったことで、なかなか取りにくかったのかなと思われます。まあ、こういった動きに関してはトレーニング用の動画貼ってありますので、ぜひ練習してみてください。次に IPO のスケジュールです。今月は13銘柄あります。昨日はエニカラーについて、お話しさせていただきましたので、今日は、山一ユニハイムエステートについてお話しいたします。
こちらはですね、一般的な印象の、不動産会社です。不動産の開発、売買、賃貸、管理及び仲介業ですので、経緯としてでは、2年前の3月23日に1回上場承認されたんですけれども、コロナの影響で、中止しております。会社を設立自体はもう30年くらい前ですね、1989年。主幹事は、野村証券になります。で、IPO のスケジュールとしては、明日からですね、抽選の申し込みが始まって、8日までの申し込み期間です。当選発表は6月9日。で、購入は、6月10日から15日の範囲です。ですね、ここ5年間の実績を見ると、売上高は非常に伸びています。特に2019年から2020年に関しては売上約3倍伸びてます。で、経常利益を見ると、やはり2019年から2020年まで、3倍伸びているんですが、2020年から2021年については売上も伸び悩んでいて、経常利益の方は減っている。こういった状態です。こういった業績が公開されていることと、強いインパクトがある業種ではありませんので、IPO の当選の確率っていうのは結構高いのではないかと思われます。次に決算の話です。明日は6月2日ですので、1週間分として6月9日までのお話をいたします。6月いっぱいまでの決算については、こういった円安、材料高騰、エネルギーの急騰、電子部材の逼迫、あとロシア、ウクライナ、サイバーアタック、ここら辺は織り込まれてませんので、注意するようにしてください。まず2日ですね、4銘柄あります。泉州産業、富士電機、アルチザネットワークス、ピープル。このうち、富士電機に関しては、貸借倍率が 0.43 倍でもって空売りが硬いになっているということ、ピープルについては昨日お話しいたしましたが、情報修正が発表されております。次に6月3日になりますが、結構、13銘柄ありますね、日本ハウスホールディングス、 T ライフ、金本、ハイレックスコーポレーション、日本駐車場開発、ゼネラルバッカー、アインホールディングス、それから富田電機、ファースト重建、ファーマフーズ、日本スキー場開発。このうち、金本についてはセントラルから、事業を譲渡するという、事業を受けるという、そういった、発表がなされているということ。あとはアインホールディングスの方は、退職倍率 0.74 倍でもって空売りが非常に過多な状態になっているということ。ファースト重建に関しては、昨日ですね、下方修正出されております。貸借倍率も 0.69 で、空売りが、過多な状態になっております。ファーマフーズに関しては、音響の第三者割当増資を受けるという発表がなされております。次、6日から7日ですけれども、6日は4銘柄、モロゾフ、ナトコ、英健工業、そして富士コーポレーションの発表があります。このうち、モロゾフについては、貸借倍率が 0.28 倍という非常に強烈な、空売り方の状態になっております。他にですね、7日についても、4銘柄発表があります。アイル、シルバーライフ、トランスオンプロダクト、そしてメディアシークですね。このうちシルバーライフも、空売り方の状態で、貸借倍率が0.82 になっています。メディアシークに関しては、新しいバーコードリーダーを全世界に向けて、提供開始するという発表が5月24日になされております。6月4日になり、8日になりますと9銘柄の、決算発表があります。くら寿司、ストリーム、ビューティーガレージ、ミライアル、アイモバイル、ハウテレビジョン、松本、単成者、そしてアルトナーです。このうち松本に関しては、昨日赤字の下方修正がなされております。
6月9日になりますと、また9銘柄の発表が、あります。ベステラ、ロックフィールド、SYS ホールディングス、カラダノート、アクシージア、カーサ、トップカルチャー、B&B、東京楽天地。このうち、ロックフィールドに、ベストラに関しては、売上、空売りの方が若干過多で、貸借倍率が 0.98 倍になっています。カラダノートに関しては本日発表があったんですけれども、家族のお家で、住宅会社向けの、成果報酬型のプランを提供するという、こういった話が発表されております。あとアクシージアに関しては5月30日に、上海のロックダウンの影響で子会社の現地子会社の方が、決算作業はできないということで、ここでは6月9日発表にはしてありますが、6月9日の決算は延期が見込まれるとの、発表がありました。次にですね、6月9日、後半になりますけれども、さらに12銘柄あります。TBC スキャット、積水ハウス、アマガサ、厚生 RE、 イムラフード、鎌倉フード、それからミロク、ステムリム、スバル工業、大成工業、ナデックス、金栄。このうちですね、アマガサについては昨日、お話しいたしましたが、メタバースの関係でメタフロンティアとの業務提携が発表されております。あとはですね、鎌倉新書に関しては、ここも、空売りが過多の状態で貸借倍率が 0.8 になっております。以上、明日に向けた、株式情報についてお話しさせていただきました。高評価、チャンネル登録いただけるととても嬉しいです。よろしくお願いいたします。